ここは俺が働く定食屋。仕事中悲鳴を聞いて振り返ると看板娘の茜さんが倒れていた。茜さん？周りのお客さんも店長も突然のことにうろたえるばかり。茜大丈夫か？今まで倒れたことなんてなかったのに一体どうしたんだ？もしかして悪い病気になったんじゃ。パニックになっている店長を落ち着かせ、俺は急いで救急車を呼んだ。茜さんは苦しそうな表情を浮かべ、みるみるうちに顔が青ざめていく。このままでは命が危険だ。そしてこの後俺が取った行動で未来がガラッと変わることになろうとは、その時の俺は知る由もなかった。俺は浜口龍馬、38歳。俺が住んでいる町の商店街に昔からある水原さん親子が営む定食屋さんで働いている。俺は以前は別の仕事をしていたのだが、数年前に仕事中不慮の事故に遭い、利き腕である右手に大怪我をした。そのせいで右手がうまく使えなくなってしまったのだ。事故をした時は突然のことにパニックになり、何が起こったのかよくわからないまま病院に連れて行かれ、そのまま入院することに。翌日検査結果を医者に告げられた。その右手はおそらく以前のように使えることはないでしょう。この先しっかりリハビリをしても今回の事故で神経を傷つけてしまっているため、元通りに動く保証はありません。むしろ障害が残る可能性の方が高い。そんな。そう言われ、ショックで俺はしばらく何も考えることができなかった。俺はその時ついていた仕事にやりがいを持っていて、その仕事が大好きだった。その仕事をどうしても諦めたくはなかった。だがうまく使えない右手で続けられるほど甘い仕事ではないことに日に日に自覚し、またこのまま続けても自分だけではなく、他の仕事仲間に迷惑をかけてしまうと、2年前、俺は泣く泣くその仕事を続けることを諦めたのだった。現在もリハビリを続けていて、右手は以前よりもだいぶ動くようになった。リハビリのおかげで日常生活の不便はないくらいまでに回復した。定食屋の仕事もある程度はこなせるようになり、店長の水原さんも今はいろいろな仕事を任せてくれている。生きがいを感じていた仕事を辞めた俺が定食屋の仕事を選んだのは、募集していた水原さんのお店がたまたま接客メインの仕事内容で難しい作業がなさそうだったから。そして以前の仕事の時からここの味が好きでよく通っていたからだった。全くしたことがない未知の世界の仕事だったから単純に興味があったのも事実だ。求人に応募した時、俺は利き手で文字を書くこともまともにできなかった。来てくれるのはありがたいんだけど、君に負担がかからないのか？面接に来た俺を店長は邪険にするでもなく、逆に気遣ってくれた。いつまでも甘えてるわけにいかないんで、できることをしていきたいんです。経験もないし、こんな右手なんてできることは限られますけど、それでも雇ってもらえるなら精一杯頑張ります。そうか。それなら君を雇うことにするよ。でももし働いていて辛くなったらいつでも言ってくれ。ありがとうございます。俺頑張ります。そうして俺はこの店で働き始めた。はじめのうちは店内の片付けや皿洗いなどの雑用を中心にさせてもらい、それでも右手にうまく力が入らず皿を何枚も割ってしまった。そんなことがたびたびあっても水原さんは叱ったりせず、浜口くん大丈夫か？怪我はしてないか？と真っ先に心配してくれる。はい、大丈夫です。また割ってしまって申し訳ありません。君の体の方が大切なんだから気にするな。物はいつか壊れるもんだ。片付けは危ないから放っといていいからテーブルの方を下げてもらえるかな。店長はいつも寛大に対処してくれる。浜口くんはリハビリ頑張ってるんだから右手はちょっとずつ使えるようになればいいから。無理したってできるもんでもないだろ。できることをしてくれたらそれでいいからな。と笑顔で言ってくれる。こんな人のいい店長他にいるだろうか。この定食屋がずっと客足が途絶えず続いている理由が働いてよく分かった気がする。そしてこの店で働いているのがもう一人、店長の一人娘の茜さんだ。茜さんはこの店の看板娘で今年32歳になるそうだが、年齢よりも幼く見える可愛い感じの人。人懐っこくてとても明るい。その人柄から茜さん目当てでご飯を食べに来るお客さんも多い。お客さんの顔と名前をびっくりするくらいよく覚えていて、お年寄りからお昼ご飯を食べに来るサラリーマン、近所の子供までみんなと仲良しだ。茜さんの笑い声が響く店内は日頃の仕事の疲れなんかを文字通り吹き飛ばしてくれる。そんな雰囲気を持った女性だ。
定食屋の基本的な掃除、片付けなどの業務や接客などは茜さんが教えてくれた。お客さん相手の接客をしたことがなかった俺は、初めのうちは緊張して全然喋れず、噛みまくり、後ろで見ていた茜さんにしょっちゅう笑われた。浜口さん、注文聞くだけなのになんでそんな緊張してるの？間違ってもいいから気楽に話しかけてみてください。はい。茜さんみたいに喋れないんで、やっぱり比べちゃって緊張します。お客さんみんな常連だから大丈夫ですよ。さあ、今日注文聞くのは浜口さんに任せますからね。明るくもスパルタな茜さんの指導によって、最近では俺も板についた接客ができるようになってきた気がする。浜口さんは話すの得意じゃないかもしれないですけど、ちゃんとお客さんのことを見てて、お客さんがしてほしいこととかよくわかってると思いますよ。お客さんのお水がなかったり、お箸を落としちゃった時にすぐ持っていけるじゃないですか。かゆいところに手が届く、的な、なかなかできることじゃないんで、自信持っていいと思いますよ。茜さんは内向的であまり喋らない俺によく話しかけてきてくれる。日常のちょっとした出来事だったり、仕事の話だったり、父親である店長の愚痴だったり。それに俺のことを知ろうとしてくれて、休みの日は何をしてるとか、どのテレビを見たとか、困っていることはないかとか、いろいろ話を聞いてくれる。そんな茜さんに俺も慣れてきて、思ったことを素直に言えるようになった。そして最近では、茜さんにも店長にも褒められる接客ができるようになってきた。口下手でなかなか思うことを口にできない俺も、やはり慣れることでお客さんと少しずつ話ができるようになった。お客さんの方も俺の顔を覚えてくれて、来ると話しかけてくれる人が増えてきたのが嬉しい。そんなある日のことだった。定食屋にいつものように出勤した。サラリーマンでいっぱいになるランチタイムの忙しい時間を乗り切って、遅めのランチに来た近所のおじいちゃんたち数人が残る店内でまったりしている時だった。バタン！何か大きなものを落としたような鈍い音が響き渡る。女性の悲鳴が聞こえて振り返ると、そこには倒れ込む茜さんの姿があった。茜さん！俺は倒れている茜さんに駆け寄った。何が起きたんだ！茜！どうした！厨房の方から店長も顔を出して茜さんに呼びかけた。しかし茜さんは苦しそうな顔でお腹を抱え、倒れたまま動かない。茜どうしたんだ！店長は突然のことにすっかりパニックになってしまっている。茜さんの肩を掴んで激しく揺らした。店長、落ち着いて！そんなに揺らしたらダメです。手を離して。とにかく救急車を呼びましょう。店長は茜さんからひっぺがし、そばへと座らせた。電話借ります。俺は電話機へと走って震える右手で電話をかけた。俺は救急車を呼ぶために119番をした。すぐにつながりオペレーターが状況を確認する。はい、急に倒れて。そうです。意識はあります。腹部に激痛があるみたいです。場所は…説明し終えると俺は茜さんのそばに行った。茜さん、救急車すぐ来てくれますから、ちょっとだけ我慢してくださいね。茜さんは苦しそうな顔をしたまま何度かうなずいた。浜口くん、救急車はすぐ来るのか？茜が苦しそうで。店長はおろおろしっぱなしで涙ぐんだ目で茜さんを見ている。はい、近くの病院からすぐ来てくれるみたいです。今回のようなこと初めてですか？こんなことは今までなったことがないよ。一体何があったんだ？店長、落ち着いて。とにかく今、救急車が向かってますから。とは言ったものの、茜さんの状態は素人が見ても良くなかった。茜さんは額から油汗が浮いている。よほどの激痛のようだ。痛みのせいか茜さんの意識が薄れている。目線が泳ぎ始めた。このまま放っておくと救急車が来るまで間に合わないかもしれない。俺はどうすべきか迷っていた。助けたくても右手がうまく使えない。助けられないかもしれない。それに事故に遭った時のことがフラッシュバックする。だけど苦しそうなうめき声を上げて今にも気を失いそうな茜さんを放っておけなかった。俺は意を決して救護に乗り出した。右手が使えないなんて言っている場合じゃない。事故だってもう過去のことだ。そんなことを言い訳にして苦しむ茜さんを放っておくことなんて俺にはできない。俺は茜さんのそばへと駆け寄った。額を触るとひどい熱だった。震えていたのは痛みのせいだけではなかったようだ。少しでもこの状況で対処できることがあるなら最善を尽くさなければ。
俺は今まで眠っていた意識を起こしたかのように、テキパキと椅子に敷いていた座布団を集めた。店長、毛布ありますか？毛布なら裏にあるよ。取ってくる。床で横たわっている茜さんの下に両手で集めた座布団をうまく挟んでいく。体が床に直接触れないようにするためだ。そして、店長が毛布を持ってきてくれたので、それで茜さんを包んだ。茜さんは吐き気があるのか気持ち悪そうにしている。茜さん、吐きそうだったら我慢しないで。寒くないですか？俺の呼びかけに茜さんは反応しない。意識がほとんどない状態だ。店長は俺たちのそばで相変わらずおろおろしながら様子を見守っている。不安が伝わってくるが、俺の茜さんを救護する手慣れた様子にどう入り込めばいいか迷っているようでもあった。はじめはざわついていた周りのお客さんも、俺が少しの戸惑いもなく茜さんを救護する様子を息を飲んでじっと見ている。浜口くん、他にできることはないか？時計見える位置に置いてもらっていいですか？時計？こうでいいか？俺は右手で茜さんの脈を測る。弱々しいがかろうじて脈もある。俺は茜さんの体に負担がかからないように向きを整え、そばにあった膝掛けで茜さんをもう一回り包んだ。店長、もうすぐ救急車が来ると思います。通りやすいように道を開けてもらえますか？茜さんの様子から脳や心臓の影響で倒れたのではなさそうだ。それなら下手に動かさず、病院で検査をして対処した方が間違いない。この場でできることはした。あと俺にできることは、茜さんがスムーズに救急車に乗って、一刻も早く病院に到着できるようにすることだけ。残っていたお客さんも手伝ってくれて、救急隊が来る前に通路を確保することができた。茜さんがうっすらと目を開けた。茜さん、大丈夫ですか？茜さんは小さくうなずいた。もう救急車が来ますからね。大丈夫ですよ。再び茜さんはうなずいた。相変わらず苦しそうだが少しだけマシになったようだ。直後救急車が到着した。通路を確保していたおかげでスムーズに車に乗せることができ、茜さんは病院へと搬送されていった。残った俺と店長はお客さんに謝って急いで店を閉めた。そして店長は茜さんが搬送された病院へと向かっていった。俺はしばらくして気づいた。右手使えた。さっきは気づかなかったが、細かな動きを何も気にすることなく両手で行えていた。もう使い物にならないと思っていたのに。よかった。俺は救急車が来るまで茜さんの命をつなぐことができたこと。そして右手を無意識ではあったが不自由なく使うことができたことで嬉しさがこみ上げてきた。数日後、茜さんはあの後急性膵炎と診断され、病院で処置を受けた結果、無事回復に向かっている。店長から浜口くんのおかげもあってひとまず安心だと聞いて、俺は胸をなで下ろした。よかった。そして今日、俺は茜さんのお見舞いに病院に向かった。店長から教えてもらった病室を見つけ、俺はノックして入った。ベッドには目を覚まして点滴をしたまま、いくらかやつれた茜さんと、そのそばに店長の水原さんが座っていた。おう、浜口くん。この間はありがとう。茜もこのまま行けばすぐ元気になれそうだって。浜口さん、ありがとうございました。倒れた時にいろいろしていただいたってお父さんから聞きました。いえいえ、茜さんが大したことなくてよかったです。俺たちは笑顔で笑い合った。茜さんの急性膵炎は検査をしたものの正直なところ原因不明らしい。原因不明で急性膵炎を発症することも稀にあるそうだ。茜さんは倒れた当日、お腹に違和感を持っていたものの大したことないだろうと思ってそのまま働いていたという。確かにまさか茜さんの年齢で急性膵炎を発症するなんて思わないだろう。茜さんは暴飲暴食するようなタイプでもないし。そんな話を交えながら談笑していると、それでだな浜口くん。店長が話題を変えてきた。はい。店長はなんだか言いにくそうに申し訳なさそうにしながら俺に聞いてきた。浜口くん、一体何者なんだい？いや、茜が倒れた時に妙に段取りが良くて、僕なんか慌ててしまってどうすることもできなかったのに救急車を手配してくれたり、茜に熱があるのを分かって毛布でくるんだり、素人にはできないなと思ったんだ。うん、私も気になった。浜口さん怪我のせいで以前の仕事を辞めたって言ってたじゃないですか。浜口さん、
以前何の仕事をやってたんですか？ですね。実は俺、医者だったんです。こうなると隠す必要もないが、ちょっと恥ずかしい気持ちもあって、俺はつぶやくように言った。二人はものすごく驚いていた。全然想像できない。そうだったんだ。僕はてっきりエンジニアとかそんな仕事をしてたのかと思ってたよ。ええ、実はそうなんです。店長、俺面接の時に履歴書渡したじゃないですか。あ、そうだった。ごめん、全然読んでないんだ。でもそういえば海外の大学だったよね、浜口くん。え、そうなの？浜口さん実はめちゃくちゃ頭いいタイプの人ですか？いや、そんなことはないと思うんですけど、この親子のペースに巻き込まれるとどこにいても場が和やかになってしまう。おかげで俺は過去の辛い出来事を気負わず話すことができそうだ。そう。俺は大学はケンブリッジ大学の医学部に進んだ。俺はもともと内向的な人間で同級生たちと遊ぶということは小さな頃からあまりなく、ひたすら本を読んでいるか勉強しているかという学生生活だった。勉強は苦じゃなかったからもともと頭は良かったのかなと思う。まあこの辺の話は二人にはしなかったが。俺は海外の大学で医学免許を取って、その後日本に帰ってきました。やっぱり日本で働きたいなと思って。そこで市の総合病院に就職して、ドクターヘリに乗る救護を専門にして働き始めました。すごい！ドクターヘリに乗ってお仕事するのって大変なんじゃないですか？はい。かなり特殊な職種なんで、フライトドクターって言うんですけど、一人前のフライトドクターになるために入社してからみっちり研修があります。それが終わって経験を積んで何年もかかってやっと一人前ですね。へえ、我々の知らない世界だな。二人はうなずきながら俺の話を聞いてくれている。俺も研修が終わってたくさん現場に連れて行ってもらって、ようやくチームでいろいろできるようにまでなりました。浜口さん頑張り屋さんだもんね。すごく努力したんだろうな。はい。ドクターヘリが出るってことは状況も時間も切羽詰まっている場合が多いんで、慣れないうちは耐えきれなくて何とかやめようとしました。でも助かる人がいるならと思って何とか続けられました。大変な分、やりがいもありましたしね。でも数年前トンネル事故が起こった現場に救護に向かって、そこでトンネル出口の崩落に巻き込まれたんです。二人はハッとした顔で俺を見た。浜口くん、もしかしてそこで？はい。救護自体は無事に終わって引き上げる時でした。大きな事故だったから火災も発生していた。トンネル内で何度目かの大きな爆発があって、その爆風で二次崩落が起きたんです。俺たちはトンネルの外にいたんですけど、トンネルの崩れた破片が爆風で飛んできて、すごい勢いの風で、吹き飛ばされた時はあっという間で何が起こったのかわからなかった。気づいたら俺の肩や右手に大きな破片が刺さっていたんです。茜さんが口元を覆う。すごい出血で仲間に止血してもらいながら俺も病院に向かってそのまま手術してもらいました。運ばれている間、不思議なことに痛いっていう感覚がなかったんです。大きな怪我をすると痛みの感覚がわからなくなるっていうあれか。はい。そこからはご存知の通りです。右手が不自由になって見てもらった医者には元のようには動かないだろうって言われました。今ここまで動くようになったことが信じられないくらいです。俺は右手をグーパーと動かしてみせた。フライトドクターの仕事は諦めたくなかったけど、この怪我じゃ到底続けられないと思って辞めざるを得ませんでした。そうだったのね。そんなわけがあったんだな。浜口くん本当に大変な思いをしたな。でもおかげで水原さんのお店で働くことができました。俺今楽しいです。口元を緩めると二人の表情も少し緩んだ。でもやっぱり医者の仕事に未練があるんじゃないのかい？好きだったんだろう？医者の仕事。俺は少し考えた。未練がないと言えば嘘になるかもしれません。でもこのまま右手がどこまで動かせるようになるかわからないし、ブランクがあるから今の俺が医療界で通用するかわからないです。何より、あの時のことを今でも思い出すんです。運よく右手だけで済んだけど、もしかしたら死んでたかもしれない。もう一度ヘリに乗って救助に行けるかと聞かれたら怖いんです。そうか。水原さんは複雑な表情で俺を見ていた。
俺はこの時に続けて言わなかったが、実のところずっとこのままでいいのかという迷いも、茜さんを助けたあの日から生まれていた。俺が医者を目指した原点、苦しんでいる人を助けたいという忘れていた気持ちを数日前の出来事が俺に思い出させていた。でもその一歩を踏み出せるほど覚悟と勇気がなかった。俺が今までの経緯を話し終わると、浜口さん、迷っているように見える。と、俺の心を見透かしたような発言をされ、俺はドキッとした。本当は医者に戻りたいんじゃないですか？その問いに俺は即答することができない。黙っていると茜さんが続けた。浜口さん、自分の気持ちに正直に生きることってすごく大切ですよ。自分が進みたい道を選ぶことが浜口さんにとっても周りの人にとっても一番だと思います。茜さんは優しい顔で俺を見ている。私も昔、大学を卒業してからお父さんたちに言われて会社員として勤めていたの。安定した仕事に就くのが一番だって。でも会社員として働くことは私にとっての一番ではなかったんです。私小さい頃からお父さんのお店を継ぐのが夢だった。水原さんは照れくさいような顔をして鼻の頭をポリポリとかいた。そうか。茜さんにもそんな過去があったのか。だから毎日会社に行って仕事して帰ってきてっていう繰り返しに、なんか違うなっていう思いがずっとあったんです。ずっともやもやしたまま働いていました。もちろん一生懸命にはしていましたよ。でもどれだけ会社で褒められても嬉しい気持ちが全然湧かなかったんです。本当は違うのにな、何やってんだろう、みたいな気持ちが褒められるたびに湧いてきて、それでも3年ぐらい頑張ったんですけど、年度が変わるタイミングで、私は私のしたいことを優先するって気持ちが完璧に切り替わっちゃった。自分に正直に生きようって思っちゃって、お父さんの店で働くことに決めたんです。いや、当時はこいつ何言い出すんだって思ったよ。だって茜大手の広告代理店に就職決まって働いていたのに、急に辞めて戻ってくるからね。こんなボロい店継いだって、それこそ茜が働けなくなるまで存在してるかどうかも怪しいのに。そりゃ継いでくれるのは確かに親として嬉しいけど、親として子供に苦労して欲しくないじゃんか。まあ、そうですよね。俺は苦笑する。でも私にとって一番したいことがこのお店で働くことだって言い切ったんですよ。茜さんはふっと笑う。そこまで言われたら折れるしかないでしょ。ですね。水原さんと俺は顔を見合わせて笑った。おかげさまで毎日楽しくて本当に充実してるんです。会社勤めしてた時には考えられなかったくらい。私お店に来てくれるお客さんたちと話しているのがやっぱり好きみたい。お前はお客さんと話してばっかりだろう。あら、そんなことないわ。ですよね、浜口さん。あ、はい、そうですね。また3人で笑った。浜口さん、自分のやりたいことが本当に何なのか、ゆっくり考えたらいいと思います。お医者さんの仕事も必ずヘリに乗らなきゃいけないわけじゃないですよね。できること絶対あると思います。右手が以前みたいに動かなくても、浜口さんの知識やドクターヘリに乗ってた経験が欲しいっていう病院たくさんあるんじゃないですか？私、浜口さんに自分の気持ちに正直に生きてほしい。茜さんの優しい励ましに、俺は思わず涙が流れた。浜口さんの方が年上なのに偉そうに言ってごめんなさい。いえ、いいんですよ。嬉しいです。ありがとうございます。俺は泣き顔を見られたくなくて、下を向いたまま茜さんにお礼を言った。人前で泣くのって恥ずかしいんだな、とその時初めて思った。それからしばらく俺は悩んだ。だが一度湧き上がった気持ちに蓋をすることはできなかった。医者に戻りたい。苦しんでいる人を救いたい。俺の中で大きくなったその気持ちを水原さんに伝えた。水原さんは、浜口くんのような優秀な医者はこんなところで働いている場合じゃないよ。病院で困っている人を助けてあげなきゃ。と言ってくれた。後日、茜さんのお見舞いに行った時、茜さんが担当医に、倒れた時に処置をしてくれた元お医者さん。と言って紹介してくれた。すると担当医は俺に興味を持ってくれた。俺が茜さんに施した応急処置がとても的確で、どんな人か会ってみたかったのだそう。
今までどの科にいたのかなど詳しく聞かれたので、俺はありのままを話した。すると担当員の先生は、よかったらうちで働いてみないかと誘ってくれて、翌月から俺はこの病院でお世話になることになった。その話が決まった時の茜さんの嬉しそうな顔と言ったらなかった。さすが浜口さん。でもちょっとは私のおかげですよね。俺と茜さんは顔を見合わせて笑った。そして俺は医者として復帰した。俺の右手はというとリハビリが功を奏したのか、ほとんど以前と変わらないぐらい動かせるようになっていた。どうしても 100% 元の通りというわけにはいかないが、幸いなことに俺ができないことは周りの医師が助けてくれている。救急医が不足していたのもあって、俺はすごく重宝されている。できることは進んでやって、できないことはお互いフォローし合える理想的な環境で働けていることに本当に感謝したい。そして、茜さんも元気になって、水原さんと一緒にまた定食屋で働いている。俺は今も定食屋にはしょっちゅうご飯を食べに行く。浜口さん、今度の休み一緒に映画見に行きません？俺でいいんですか？はい、浜口さんと行きたいです。茜さんは頬を染めていつもの明るい笑顔でニコッと笑う。俺も顔が熱くなるのが分かった。はい、ぜひお願いします。二人で話していると水原さんが厨房から声をかける。茜、喋ってないで働けよ。はーい、分かってますよ。俺と茜さんは目くばせをして微笑んだ。そして約束の休みの日、俺たちは目当ての映画を見て近くのカフェに入った。アイスティーを飲みながら茜さんは言う。浜口さんうちで働いていた時よりずっといい顔してる。仕事楽しいですか？はい。水原さんのところで働いていた時ももちろん楽しかったですけど、今は自分の居場所があるんだっていう感じで働けてます。よかった。浜口さん自信がにじみ出てるもん。と茜さんに褒めてもらった。面と向かって褒められて俺は顔が赤くなった。浜口さん、またデートしてね。もちろんです。俺はこのまま茜さんと少しずつ距離を縮められたらいいなと思っている。これまでいろいろと大変なこともあったが、そうやって今につながっていると思うと、起こったことすべてが必要な経験だったと思えるようになった。俺はこれからも患者や俺の背中を押してくれる人のために医者の仕事に誇りを持って邁進していく。ご視聴ありがとうございました。下のチャンネル登録ボタンからチャンネル登録をお願いいたします。グッドボタンや動画の感想コメントもお待ちしています。それではまた次の動画でお会いしましょう。